演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はこちら、チャンネル登録よろしくお願いします。シャトレーゼのハロウィンデコレーションケーキを食べたいと思います。というわけでトリックはトリート本日はハロウィン、本日10月31日ハロウィンですね。というわけでこういうケーキを持って、そしてハロウィンの翌日はというのもケーキを持ってきた理由です。さあ、こういうピックもある、かわいいピックもあるんですね。はい、それでは早速ですけど、ちょっと包丁ないので断面は後で、いや食べかけになるからですね。もういかん、いや、うん、どうだろう、はい、ちょっととりあえずこんな感じですね。ではいただきます。見てくださいこれ、ちょっと見えづらいですけど、中にかぼちゃ、ダイスカットされたかぼちゃも入ってますね。かぼちゃのケーキです。探せばいい、探せばっていう意見のもおかしい、いっぱいありますけど、こんなダイスカットされたのが入ってるってあんまり見たことないですね。クリームやペーストは多いんですけど、さあ続き、続き、ダイスカットされたかぼちゃが入ってる瞬間は新しいなって思ったんですけど、食べ進めたけどかぼちゃの味はそこまで強いわけではなかったですね。よく言えばうまく浸透して調和してるんですが、せっかくのハロウィンなんでもうちょっとかぼちゃが主張してもよかったかなとは思いましたね。クリームだとどうしても口の中の甘さに負けてしまうので、ペーストの方が良かったかもしれません。ダイスカットされたかぼちゃも食感の変化があって美味しかったんですが、他の部分がちょっとハロウィンの特別感を出すには弱いかなということで、こちらの点数とさせていただきます。難しいね。では春来るや少年それまで待ちきれず、きっと何かにワクワクしているのでしょうね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画を見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演。